さあ、宝探しゲーム。バンバンバンパフパフパフバンバンバンパフパフパフ。よくですね、はい、ビーコントレーニングとしてやるんですよ。はい、ああ、そういうことですね。今ね、小西くんが埋めてくれました。ビーコンを。はい。まあ言ったら人が埋まりましたって想定。そう、そういう想定です。仲間が埋まっちゃったってことですよね。そうです。はい。で、だいたい小西くん。はい。どの範囲でどれぐらいなだれたっていう想定かな、うちら先滑って降りて、で最後の一人が上から滑ってきててなだれて、で、まあ、うちらまでなだれは届かずで、上ちらより上で埋まったっぽい。はいはいはい、はい、そういう感じですね。この上のゾーンのどっかで埋まったっぽい。そうですね、ここですね。はいはい、はい、ということで、はい、探してもらいます。僕に。そうです。あ、分かりました。人命救助がかかってますね、これは。そうですよ、もちろん。本気で行ってもらう。本気で行ってもらう。本気で行かんとあかんですよね。うん、本当にもし山に行って、はい、中島くんの他の誰かが埋まったら、はい、全員で全力で走っていくから。本当ですね。うん、はい。立ったら言うてないですか。ん、立ったら言うてないですか。立ったら言うてない。言わんといてください。よう聞こえたら、雪の中から、うん、ドローって聞こえるかも。俺や。それを待ってる俺や。今回は、うん、ビーコンを見つけたで終わり。オッケーね。はい、はい、ちょっとじゃあ先生。いやいや、先生ってほどでもないんですけど、一番経験豊富だから。まあ、確かに。まあ、そこのビーコンのなんか触って遊ぶぐらいの感じでいいかな。そうそうそう。なんか超本気のはまたちゃんとしたね、ガイドの人たちがやってることを言って学んでください、はい、でもまあ一回もね、いじったことないじゃダメだ。そういう風に数字、そう持ってるだけでいじったことないんです、うんうん、ね、結局使わ変質的なね、うんうん、そうそうそう、でいざとなった時にああどうしようってなる、うん、絶対そうですね、うん、なんで、まあ、まずはちょっと練習はして、こんぐらいの練習は自分たちだけでもできるから、うんうん、こういうそういうのをやっていきましょうっていう感じの、はい、ね、こういうのやるもこうなだれがこんとこでやらなかんよ、まあ、普通に駐車場とかで、まあね、うん、ああそういうことね、うんうん、トレーニングしてる間なだれをしましょう。じゃあ探すモードにしましょう。ビーコン出して、ビーコンをビコーンと出して、うまい。ほいで出して、出す。今だからこれが探してくださいモードになってる。そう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 。埋まった時用の発信っていうことです。そうですそう。はいはい。それを右に出して、サーチ。うん、サーチ。はい。切り替えましたね。はい。お、切り替わった。はい。今数字出てますか？出てます。どれぐらいになってます？45。はい、45メーター先ってことですか？うん、おおよそ。おおよそ遠っ、うん、めっちゃ遠い。もうそれどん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 行っちゃおう。どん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 ね、うん、はい、じゃあ行こう。せーの。あ、中ちゃんの後楽やわ。うん、めっちゃ楽。離れていってるっていうことはっていうのも考えましょう。数字がね、あ、数字が大きくなるっていうことは離れてる、離れていってるっていうこと。何メーターってる？ごめん、見えへん。30です。あ、近づいてるね。よし、行こう。今何メートル？34。ってことは？離れてる。そうやね、ここにいた時の方が近いね。数字が大事だよ。うん。さあ、小西くんも探し出しました。ええ。ゆっくりでいいよ。とりあえず見つける。はい。こんなめっちゃ難いや。でもそのなだれてきたっていう想定はこの上だからね。はいはいはい。うん。この上。
こっちか。すごいね、今のはやっぱり矢印も出るもんね。数字の方が大事。うん。距離を詰めていくの。今どう？距離は。25.4。距離はどう？26。お、ちょっと離れた？6。この下なんですけど、え？31、32。方向っていうより、はい、距離やね。距離。例えばさ、今僕がいるとこにいた時の距離と、はい、今中島くんがいる時の距離、どっちの方が短いか？減ってます。減ってる？24、25、24、28。離れたね。27、6、4、20。だってもういや、だもう数字だけか。矢印は40。遠くなった。今じゃあ距離をちょっと見せて。距離見せて。はい。29、24。ほらこっちの方が近いね。いいね。登れ。あ、19。来た。いやでもほんまにこれしょうがないから。およそ何分だっけ？15分？15分。全部出すとこまで。やっぱ掘り出すのが時間がかかるから、もう見つけるんなんか速攻じゃないですか。うん。音が変わったね。いい中島くん、なんで俺こんなことやってんやろうって思わないよ。分かってる？分かります。これがいあのためになるから。歩くってこと自体にあんま慣れてないから。そうそうやね、うん、お、音が変わったよ。今どれぐらい？3.9。この辺っすよね。木の下ちゃうかこれ。おお、この数字の一番ちっちゃいとこ探す。
2.5 2.5 って聞いた。これなんだ。1台くね、もっと近い方に近い方にで雪目に近づけるとね、いいよ、埋まってるから。よれよれなんやけど。5時間最短なった。あ、近いよ、近いよ。マークマークマーク。じゃあもう 0.4、 一番ちっちゃいかな。 0.4 ですね。もうちょい上は離れたらもうそこのね、こうやって十字に動かす。一番ちっちゃいとこ探して、一番ちっちゃいとこをガッチチェックする。この辺でしょ、うん。その周りをこうトントントンって、本当はプローブで刺していくんだけど、掘る掘る。あったあったティーチみたいスネアティーチみたい。ありました、はい、ありました、ありました。あ、めっちゃ世界ありました。いや、もう大変マジこれ準備いるしてね、ちょっとやっとかんと、これやっとかんとあかんすわ、うん、ほんまに、うん。これ今ね、もし誰かが埋まって経験がないと、今ので10分ぐらい、うん、で、ここから掘り起こしですもん、うん、それも入れて15分。なんか15分から死亡率がグーンって上がるんだっけ、うん。で、今のはこれぐらいの距離だったからあれだけど、結構こうわーっとなだれてさ、こことなだれの後何が違うかって、なだれた後が分かるやん。分かります。今はちょっとそれがなかったからね、はい、こっからここまでの範囲っていうのを決めてなかったから、はい、ちょっと大変やったと思う、はい。そうか、人が流されたおおよその場所は大体見とかなあかん、見とかなあかん、ね、見とかなあかん。やっぱめっちゃ、やっぱ遠いと難かったし、難、近くなるともうギュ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 ンって行って早くなるんやけど、うん、だからそのなるべく近くから探し始めれたら、大体見当つけれて見えてたら、そこから探し始めやから、だいぶ早く数字小さくできるから、はいはい、っていうんで、だから滑って行って行く人見とかなあかんとか、なだれてる間も目離さん、どっから見えなくなる、そこまでは絶対なんだったら、そこから下に絶対、そこから探し始めるとか、とか、そんな感じ。ものすごい真面目。いや、もうあのね、僕らは気軽にバックカントリー行こうよって言ってるんだけど、何の準備もなしに行くっていうのと気軽に行くっていうのはまた全然別の話で、こういうことを知ってて実際やってるんやこの人、はい。まあ、僕もやってたし、でそういうのをちゃんと準備ができてるかできてないかっていうのはとても大事だから、これがここじゃなくても例えば席とかでもさあるわけ、ありますね、うん。そうだから、ぜひこういう遊びやね、宝探しゲームっていうね、うん、なんかこういうのから始めてトレーニングした方がいいっすね、うん。本気のやつはちゃんとガイドさんやってくれるから、はい、そういうとこ行って、うん、講習受けるとか。絶対ガイドさんの講習とか 100% 受けた方がいいっすね、うん。あのバックカントリー行きたいっていう人は 100% 受けた方がいい、絶対そうです、うん。自分らで行ったらやばいっすね、うん、絶対あかんもん。そう、だって彼氏とか旦那とかね、彼女奥さんが埋まってしまったら助けられないからね。そうですね、使い方が分かんないと、うん、助けてくださいって叫んでもね、誰もいないからね、確かに、うん、間違いない。マジ楽なんです。中島くん、はい、ありがとう。いや、こちらこそです。一番大変だった ね、うん、ね。グローブしていいよって言ってくださいね。そうだね、素手だったから僕らしてるよね。そうやったそういうとこ、うん、そうやってこういうとこやった。そういうとこごめん、うん、焦りすぎて手袋してないままでしたから、うん、そのまま行けって言った、うん、言った、うん、すぐ行けって言われた、うん、手袋してない、ごめん、ものすごい冷たい、抜くときものすごい冷たい。ごめん。許す。ありがとうございました。ありがとうございました。